はい、皆さんこんにちは、元です。副業フォトグラファーとして海外のセールだったりですとか、いろんな企業様からお仕事をいただいて活動しております。はい、今回は風景写真において大事なこととやってはいけないことというのを説明していきたいなと思っております。風景写真って言っても自然風景でしたり都市風景だったりとかいろいろあると思うんですけども、それらを共通して大事だと思っている光の扱い方について今回解説していきたいなと思っております。風景で光を扱えるようになると構造を組み立てるのが上手くなる、立体感のある写真を撮ることができる、ドラマチックな写真に仕上げることができる、この3点ができるようになるかなと思ってます。今回こういった説明の動画になるんですけども、このチャンネルでは僕が実際に撮影している様子、解説付きの動画だったりですとか、あとはレタッチについて実際パソコンで動かしながら解説している動画など、カメラに関する情報をたくさん発信していますので、ぜひそちらも合わせてご覧いただければなと思います。で、この動画を最後まで見ることによってですね、少しでも風景ってこうやって撮ればいいんだなみたいな形で覚えていただけるとすごい僕としては嬉しいです。本日もよろしくお願いいたします。で、まず1点目になります。1点目なんですけども、これはすごい一番シンプルなんですけども、一番大事なものになります。少しでもいい写真を撮りたいと思うなら、朝から夕方を狙いましょう。やっぱり朝と夕方っていうのはドラマチックなシーンがとてもいいんですよ。こんな形で空が真っ赤に焼けたりですとか、多くの風景写真を撮ってる方がやはり朝とか夕方っていうのを狙っております。なので少しでもいい写真を撮りたいなと思う方は朝から夕方っていうのをやってみましょう。で、さらに朝と夕方、おそらく夕方、夕焼けの方が皆さん見たことがあるかなと思ってます。朝方の朝焼けなんて僕の風景写真撮るまではまとも見たことなかったですね。そんなあの日の出出る前から起きて朝を見るみたいな、元旦ぐらいですかねだったと思うんです。多くの方もそうかなとは思ってるんですけども、朝と夕方っていうのもやはり違います。詳しくはちょっと説明したいんですけども、朝っていうのは夕方よりも空がクリア、クリアですね。ちょっと表現が下手くそだな。まあクリアなんですよ、朝の方が。っていうのも夜の間に夕方は塵とか埃とかそういったものが落ち着くので朝の方がクリアです。逆に夕方っていうのは昼間とかやっぱ人がすごい動いたりとかするじゃないですか。その分塵とかが舞って、あとこれは科学的な根拠があるかわかんないんですけども、朝焼けの方が空が青っぽくて夕焼けの方がオレンジっぽいのかなとか、やはりできれば両方撮っていただきたいですね。まあ特に朝焼けなんかは早起きしないとってなると思うんですけど、見れた時の感動っていうのはとても大きいものであるので、ぜひ早起きして朝焼けっていうのも撮ってみてください。で、こういった説明をすると、じゃあ昼間の写真は全部ダメなのかと思われるかもしれないんですけども、そういうわけではありません。もちろん昼間でもいいシチュエーションっていうのはたくさんあります。朝夕方と昼間の違いっていうのは、まあ、簡単に言うと太陽の位置が違いますよね。朝夕方っていうのは地平線近くで、昼間っていうのは太陽が上にあるような状態だと思うんですけども、それによって何が違うかっていうと、やはり影の出来方が違うんですよね。朝とか夕方ってすごい影が伸びたりするじゃないですか。逆に昼間っていうのは太陽が真上にあるのであんま影とかない。それによって何が変わるかっていうと、その自分の撮っている画角の中での明暗差っていうのが変わってきます。昼間っていうのは太陽が真上にあって全体的に光が当たっているので明暗差っていうのはなかなか少ないです。ただ朝とか夕方っていうのは太陽の光が当たってる部分もあれば当たってない部分もある、そういった形で明暗差っていうのがくっきり分かれてるんですよね。なのでより朝とか夕方の方が明暗差があることによってインパクトのあるシチュエーションっていうのは多くな形になります。逆に言うと昼間でも明暗差がつけられるシチュエーションっていうのはたくさんあって、例えば森の中とか、まあ、こんな形で、これ森の中、森というかでっかい自然の中なんですけども、こうやって木がたくさんあることによっていろんなところに影ができたりとか、逆に光が当たってる部分もすごい強調されたりとか、そういったのが分かるかなと思ってます。まあ、こういった写真の明暗さっていうのは写真のインパクトの中の一つの要素だと思っているので、まあ、昼間撮る時とかでもなんか森の中、あとはビルがたくさん立ち並んでて昼間でも影ができる部分があったり、そういったところを探してみると明暗さがあってインパクトな写真が撮れるかなと思っております。これが1点目ですね。まあ、風景写真の間できれば朝と夕方で撮る、まあ、昼間でも明暗さがあるところを探してみるというものになります。次に2点目、構図の探し方なんですけども、ではたとえ朝とか夕方に写真を撮ろうと思ってもで、いい光があるっていうようなシチュエーションでも、これを生かすような構図がないとせっかくのシチュエーションが台無しだと思ってます。で、そういった光を台無しにしないためにもしっかりとした構図を組み立てることがすごい大事かなと思うんですけども、これに関しては結構シンプルで、より光が当たっているところを探せばいいんです。まあ、うんってなってる方も多いかなとは思うんですけども、これはカメラの初心者の方で多いと思うんですけども、もちろん僕もすごいそれやってたんですけど、空をすごい映しがちです。まあ、やっぱ空撮りたくなりますよね。特に夕方とか太陽が沈むとかなってる時のシチュエーションでちょっと空が赤くなってるとか、そういった時にカメラを上に向けるっていうのは確かにわかります。ただ空を目いっぱい映すっていうのはもったいないところではあります。やはり太陽の光が当たるところって地面じゃないですか。
なのでもちろん夕方とか朝とか撮るときは空はもちろん綺麗なので見てもいいんですけども、下を見て光が当たってる部分で探してみましょう。例えばこんな形です。これも夕方の写真になるんですけども、すごい広い大地なんですけども、夕方見てみたらある1個の大きい石があって、そこに光が当たっている感じがすごいありました。なのでやはり上を見てじゃなくて下を見てみたいなことずっと言ってると、ネガティブみたいな発言みたいなそういうのがといて、この場合空はあまり映さずに、極力映さずに石っていうのを強調したかったので、石がすごいぞっていうのと、あとはもうすごいこの場、その後ろの大地がすごいぞっていうのを強調したかったので、空はあんまり映さずこんな形のコーデ写真を撮りました。光が当たってる部分っていうのはまた次も説明させていただくんですけども、かなり立体感が出るので、例えばこの石があると思うんですけども、石っていうか岩ですね、岩があるんですけども、まあそこの近くに葉っぱとかあるじゃないですか。この葉っぱのなんか立体感とか個人的にいいなと思ってるんですよ。分かんなかったらごめんなさいそんな形でもちろん夕方とか、これも下を見て歩いてたからこそ撮れたシーンかなと思ってます。気持ちは上を見て歩いてますよ、はい。で次もう一枚こちらになります。こちらは朝の写真なんですけども、まあ、これはそんなにすごい晴れてたってわけじゃなくて、どっちかというと曇りの中で雲の隙間から光が差し込んでたっていうような写真なんですけども、これに関しても太陽っていうのは映さずに人の方を見てみてください。波打ち際なんですけども、波打ちがすごい光ってますよね。こういった太陽の光っていうのは濡れてる部分にすごい反射するので、例えば海、夕方とか朝に海撮ろうってなった時に、やっぱこれも上向いて撮りがちですよね、空と海みたいな。ただもし波打ち際とかがあるなら、波打ち際まで下を向いて撮ってみてください。そうするとこんな形で太陽の光っていうのが波打ち際にすごい反射して、光っていうのをうまく捉えられるかなと思います。まあこの写ってる方、僕のカメラ仲間っていうか、仲間って言ってもいいのか分かんないですけど、すごいもう師匠みたいな方なんですけども、その方が後ろにカメラ三脚立てて写ってあります。その方が自撮りしたんですけど、その自撮りしてるところを後ろからさらに撮ったっていうのがそしたらすごいめちゃめちゃいい写真になりました。もうこういった形で海撮るときとかも、上向いて空とか写すんじゃなくて下向いてみて、波打ちがすごい光当たってるので、ぜひそこも写してみてください。これが2点目ですね。光を浮かした構造を探すときは上だけじゃなくて下向いてみる、まずは上を向いてみましょう、はい。というのが2点目でした。次に3点目になります。同じ被写体の中で明暗差のある被写体を撮ろうっていうところになります。これができるとどんな写真になるかっていうと、かなり立体感のある写真になります。で、風景写真っていうのは、例えばじゃあ目で見ているときすごい感動するじゃないですか。あ、すごい絶景だみたいな。ただそれを写真撮ってみると、あれみたいな、実際見たときよりもなんか感動薄いなみたいな。僕もめちゃめちゃあります。なんかそういうときはなんか目楽しむもんだなと思ってるんですけど、その原因っていうのはたくさんあると思うんですけども、その中に一つはやっぱり立体感がないからかなと。立体感とか臨場感っていうんですかね、やっぱ実際その場にいないので、やはり実際その目で見てるときってこうやってもう広がってるじゃないですか、ブワーって360。ただ写真で見るときってこうやって一面じゃない、なんかそれが VR とかだったらまたそれこそ臨場感があるものかなと思うんですけども、やっぱ写真だとどうしても 2D で見るものになるので、やっぱどうしても臨場感、そういったのを味わいにくいです。そういったのを少しでも出す手段の一つっていうのが立体感を出すっていうところだと思うんですけども、これも光をうまく使えば立体感っていうのは出せるっていうのが形になります。ではどういう風に立体感を出すかっていうと、先ほども最初に説明したんですけども、同じものでも光が当たってる部分と影がある被写体っていうのを探してみるっていうことになります。今回紹介した一つ目に朝とか夕方撮るのがいいですよっていうのを説明したと思うんですけども、まあ、ここでも若干当てはまります。朝とか夕方っていうのは太陽の位置が低いので、光が当たってる部分と影の部分って差がある、まあ、そこのちょっと似てるかなと思ってます。で、実際に同じ被写体の中で光と影がある部分っていう写真の例がこんな形になります。これ左側のマンションに注目してほしいんですけど、左側っていうのが光がすごいパワーって当たってて、右側っていうのがすごい暗くなってるじゃないですか。こういったところに実際その場でいるかのような距離感、やっぱ光と影があるっていうことはそれなりの距離感とか、あ、こんな形でこっちで光が当たってて、こっちが暗いから太陽ってこんな形で当たってんだなみたいな形で、太陽っていうのは映ってないんですけども、太陽の位置っていうのを実際見てる人にも想像させることができます。そういったのが、まあ、少しでも臨場感のある写真の一つかなとは思ってるんですけども、こういった形で一つの被写体の中に光があるところと影があるっていうのを探してみるっていうのがいいかなと思ってます。で、もう一個の例はこんな形になります。はい、これ滝なんですけども、滝の手前側っていうのはすごい光がピカー当たってるじゃないですか。ただそれがどんどん奥に行くごとに暗くなってるじゃないですか。ここにすごい距離感、まあ写真っていうのは 2D ではあるんですけども、光と影があることによってそういった距離感っていうのが実際その場にいなくても、まあ、感じ取れるような写真になってます。そういった感じで同じ被写体の中でも光と影がしっかり分かれてると、そういった被写体を探してみるっていうのもかなりかなと思う。はい、これが3つ目の説明になりました。で、最後にやってはいけないことですね。こういった光をうまく扱うためにやってはいけない
けないこと、むしろもうここが一番重要かもしれません。まあ、要因はこれもたくさんあるんですけども、とりあえず一つ挙げるとするならば、白飛び黒つぶれは避けるという、まあ、この白飛び黒つぶれがなんじゃいって思う方は、またちょっと今後こういった白飛び黒つぶれ、あとヒストグラムみたいなところを動画にしたいなと思っているので、ぜひチャンネル登録をしてお期待ください。簡単に白飛びっていうのを説明すると、白飛びしちゃってるものっていうのは何をどうしても白なんです。ちょっと分かりづらいです。僕の動画でレタッチについての動画も上げてると思うんですけども、その中でハイライトを下げるっていうところを説明したと思います。でハイライトを下げると、例えば太陽だとしたら、ハイライトを下げることによって太陽の色オレンジっぽさが出てきます。ただ撮影段階で白飛びしちゃっていると、ハイライトをいくら下げても真っ白なままなんですよ。白飛びっていうのは光じゃなくてもただの白色なんですよ。せっかくいい光を見つけてそれを撮ろうとして、それが白飛びしちゃってると、もうそれは光じゃなくてただの白色です。もう非常にもったいないので、白飛びっていうのは絶対下げてください。白飛びを避けるためにも、まあ、そもそもヒストグラムを見て撮影するっていうのがあると思います。あとはシチュエーションにしては絶対もう白飛びもしちゃうし、黒つぶれもしちゃうっていうものがあると思うんですけども、そういった場合は ND フィルター使うとか、あとはブラケットで撮るとか、そういったところもあると思います。ちょっとそういった詳しい説明っていうのも今後動画にしたいなと思っておりますので、こうご期待いただければなと思います。というところで、光をうまく扱うためには白飛びっていうのは絶対避けてください。以上がですね、風景写真を撮る上で大事な光の扱い方なんですけども、その中でも特に3点、あとやってはいけないこと、時間帯はできれば朝から夕方、空だけを映すんじゃなくて、下も見て光が当たっているところを探す。同じ被写体の中でも光が当たっている部分と影になっているものを探す。そしてやってはいけないことが、白飛びは避ける、黒つぶれも避けるというようなものになります。こういったところを意識すれば、少しでもカメラの上達っていうのができるかなと思ってます。ぜひ皆さんも試してみてください。で、今後そういった白飛びとか黒つぶれとかヒストグラムとかっていうところも詳しく解説しようと思っているので、これからも少しでもあなたのカメラライフが良くなるような動画っていうのを上げていく予定ですので、ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。